込みっていかんね。前回の続きですね。こちらペーパーナノのノイシュバンシュタイン錠で、こちらの続きでいこうと思います。前回でここですよね。ちょっと飛び出してる部分、ここの接着を終えて、続きが、この辺のパーツの取り付けですね。で、7がここ、次こっち、ここだな。こうね、どんどん流して、これで、メインになる部分2つできましたね。で、単折りの箇所があるので、これで土台が一つ完成ですね。A と B をまず合わせる。こことここをこう合わせるってことね。さて、じゃあ一旦今度こちらもう大丈夫でしょう。これを止めましょう。ここに乗るような感じ、こうなので、ちょっとまた細かいパーツ類ね、こうちょっと組んでいったんですけども、今度これをまた一つにまとめていくっていう作業ですよね。これですね、18組んだ後に、19を上に差し込むってことなんですが、裏側から接着剤引かないので、先にここに塗っておきましょう。そしてボンドごとこういう感じで留めましょう。これがここにこうつくみたいですね。こうですね、このラインにということなので、ボンドを塗って、ましょうか。で、次こちらがこの部分に塗り付けをして、ここを留めるってことですね。そして正面、ついにこの赤いパーツきましたね。どっちの方が綺麗にいけるかな。こっちかな。こっちの方がまだ
ですってことですよね。ボンドを塗る位置が結構シビアですよね。で今みたいにこう大量にドバッと出てこられると困るんですよね。この速乾アクリルは乾くと透明になるので、多少のこのはみ出した部分とかは気にならないので、乾いてしまうとね目立たなくなるので、多少はみ出した部分とかは気にせずに強行しましょう。これがここに重なるから、ボンドは広い方に塗っていくのがもう安定するので、これは側面で良さそうですね。これはスルーしましょう。本当はここですよね。ここに愛の7ちょっと巻きつけるものがあったんですけども、うっかりそれに気づかずに先へ進んでしまったということですね。そしてあとこれですね、木のこれね、木はちょっとどうするか迷うとこなんですよね。まあ一旦ベースに組みましょうか。固定した後でこのマット一応切り込みは入ってるのか。なるほどね。これ貼ってしまってから止める方がいいんじゃないか。剥がれるもんだと思ってた。剥がれるんじゃないのか。じゃあしょうがない。このボンドでてシールになってると思ってたんでね。そして後ろがここに入るんですね。こうですね。よし、昨日ねこれペーパーがあるんですけども、でここに使うか、リッチとライケンを使って周りとなじませるか、ちょっとこれレイアウトの方に並べようと思ってますので、またちょっとねレイアウト並べた時にもう一度、紹介できたらいいかなとは思うんですけども、今回とりあえず、組み立てまでということでやってきました。今回はね、鉄道模型ではないんですけども、こんな感じで模型に関する組み立て動画、投稿していってますので、